席芸能者の浅草キッド、エル歌舞伎のエル上田です。どうもデロリアン林です。ということで久々に言ったね。いやちょいちょい言ってますけどね。いやそうですか、うん、いやもう早速ですよ。2月24日の今収録ですけど、はい、水道橋博士さん、はい、ね、あのラムライダーさんのポッドキャストに、はい、まさかのハガキ職人として投稿してで俺らのネタ書いたのよ。あ、はいはいはい、すごいよ。あの、なんて書いたの？なんかその出川さんの声で読んでくださいっていう指定があって、あ、はいはい、その MC の方が、はい、あの、いや困るよ、なんかマセキ芸能の浅草キッドって売り出してるエル歌舞伎ってコンビがいてさ、ほうほう、でこいつらの10分の YouTube の10分漫才が面白くてハマっちゃって困るんだよ。だけどさ、しかもさ、そんな滑舌しかも困るのは、ごめん、俺博士と出川さんの愛の子でやってた無理だよ俺が中途半端だ、無理だよ。で困るのは、はい、こいつらが爆笑問題派だってことだと。あ、はいはい、で爆笑さんとその岡村さんとの因縁のね、うん、今さ光代社長の方に行ってんだろ。そうだよ、もう四つどもでもね光代社長がとうとう今年は、爆笑問題30周年で単独ライブがあるんだよ。あ、でエレキテルも10周年、あと誰かも10周年でイベントがいっぱいあるから、うん、かまってられないみたいなの最後に書いてましたね煽りますよ私は。さすが、どうなるんですかこれは。なんとかな。ねえ、はね、そうそうそう、芸能界の熊襟なのよ。いやダメですよ。芸能界の熊襟。本当の崩壊やめてくださいよ。ねえ、ということで、まあ俺はね地味に嬉しかったのは、はい、博士がその投稿でさらっと書いてくれたんだけど、うん、YouTube の10分の時事ネタ漫才って言ってくれたの。いやー本当これ大事よね。これのことを漫才って言ってくれたのが俺は一番嬉しいの。さすがだね。で、分かってるね。そう、俺らが上目線になっちゃった。いやいや、分かってますよ。うん、で俺らが本当に漫才ってなんだって思ってやりたいと思ったのこれなんですよ。まあ本当こんな感じでいいよね。でだけど時代は進化し売れるためには、うん、まあ M1 グランプリ。そうだね。3分間でまずパッケージがしっかりしてて、はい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 、でペカズロンとか、うん、あのラリー党だがね、なんかパクったパクってない騒動のある三級太郎さんから、ラリーさんに飛び火させんの M1 ペカズロンみたいなね、やめなさい、ありましたけど、いやさっきまで熊入りじゃなくなったからやめなさいって言いながらね、全然熊田陽子に似てないのに、うん、熊田陽子を連想で熊入りってなって炎上したと。そう、熊田陽子も別件で炎上と言ったところでございますが、いいよいいよ、だからつけるな、それが嬉しいよね。うん、そうそうそう。で博士さんが昔やってたのよ、ブラマヨの当たったなんかって言ったんだけど、うん、M1 見てたらびっくりすると、うん、え、これも漫才なの、これも漫才なの、うん、もうどっちがボケどっちがツッコミっていうのもどっちも両ボケ両ツッコミで、3分の中にこんなに入るんだ、はいはいはい、でアドリブみたいのもなんかないみたいだしみたいな、うん、今は作品なんだ時代が。そうなんだよね、うん、そうなん、確かに、まあ、昔のさ、花王名人とかじゃない、見てれば花王名人劇場、うん、15分とか10分15分、あ、まあ時代がね、時代があってなるとさ、うん、もう結構安清さんの漫才とか見てるとさ、もうどこまで、うん、もうネタ確実に脱線してたりする。そうそう、山田邦子さんもね、ザ・ダブリに向けて7分のネタをねショールームでずっと実験してたんですけどね残念ながらザ・ダブリ7分の尺ないんですよその前にね、その前にもう辞退したわけですから、別件で辞任するという、ね、辞退したわけですから、ね、政治家も辞任しますが、山田邦子も辞退したと言ったところでありますか。なんですよ、まあ、この10分の時事ネタ漫才ってのは本当に嬉しかったという。いやそうだね、これ漫才として捉えてで、昨日ラママ新人コント大会、渡辺正樹さんプロデュースの、はい、1986年からやってるね、あの歴史ある大会ですよ、優勝あるやつですよ、うん、ここで初めて準一本ネタというのに我々ちょっと昇格しまして、はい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 、でまさかのトップバッターで、あーそうですよ、でもうこの YouTube で培ったフリートーク風漫才やったところ、うん、客席に響かない響かないそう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 、響かないなのにどうもすいませんって言いそうになったという。いいよ、ラーメン食うたろかも、作ったろかも、ね、響きやばい、 いやうち実家ラーメン屋だから、なるほどね、そうそうそう、それはね、たまたまリンクしちゃったかもしれない、いやだから、うん、で夜中にまさかの渡辺正幸リーダーから連絡来たの、携帯に、俺連絡教えてないのに、はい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 、であ、勝手に情報を、そうだ、情報漏洩で、まあ訴えますけどね、リーダー逮捕コンプライアンスなんだけど、うん、それで、で、まあ、返して、あ、すいません、ご連絡方は誰じゃなくてと返したら、はい、 はい、 はい、はい、しっかりした漫才師になっていこうね。フリートーク風の漫才全否定という。これはどうなんですか。いや、ここはちょっとやっぱリーダーにね。リーダー対博士。そう、違うわ。違う。あのね、どっちも野望を持ってる。やっぱね、こう。まあ、悪い捉え方としては、挑発されたわけですから。挑発というか、まあ、ダメ出しでもありますが。だからもう、リーダーが求めるような漫才を一本作ってもいいんじゃないかと思って。早速さっき事務所の方に、ラママ優先的に行かせてくださいってお願いしました。それは昨日リーダーが、うん、あの、打ち上げで、うん、もし来たい人がいたら、事務所の方に自分らから言ってください。っていうので、だその、
やっぱりさ、うん、俺昨日やって悔しかったのは、うん、やっぱり現場の受けは正義じゃん、うん、1個。まあそうなんだよね、同じ競技だからさ、それはしょうがないよね。だからそこで同じ客同じ舞台ですからもう。やっぱりね、その、うん、あんまり言いたくないけど昨日負けたなと思った完全にな悔しいじゃん。マッハに勝つ勝つって言ってたけどな、うん、結局マッハが、マッハがそう順一本出た3組中2位、2位エル歌舞伎3位と、博士見に来なくてよかったと。どっちか1位取れよ、うん、1位野団という野団、違う人にハマってしまうかもしれないんで。野団じゃん。あでも知ってる、ラママってさ、うん、名前さ、うん、知ってる、あれちょ、あのパキスタンでノーベル平和賞もらった人、それマララ。いや誰が分かんない、違うわ、はい、違います、はい、あのね、リーダーに、うん、昨日飲む機会があったから、なんかデロリアン橋リーダーとお隣の席だったんですよ。あ2人きりでない、ま、人漫画喫茶ペアシート気持ち悪いだろお前、気持ち悪いって言うな、おじさんとおじさんと中年がお前まあまあどっちがどっちか分かんないけど、はいはい、いやでもね聞いたらさ、うん、当時、うん、そ今俺らとかってさ普通になんつうの、ライブとかたくさんあるからさ、うん、出れるじゃん、月俺らで今20本ぐらい出たら、はい、言ったら今日もこの後池袋でライブだから、そうそうそう、うん、でちょっと上のボキャブラ世代の方とさ一緒になった時にさ、うん、ライブなんて月に3本4本ぐらいよ言ってたね。でリーダーの時代ってどうなったの、うん、って聞いたら、うん、もう自分でやるしかないってネタ作って、うん、場所がないから、そう自分で自主ライブをやると、その自主ライブのタイトルがラママだったんだよ。へえ、そうそう、なるほどね。ライオンヘッドのリーダーはポコポコ大作戦ってやってるけどね。ボキャブラ世代。ボキャブラ世代。そう、ボキャブラ世代のリーダーですよ。ライオンヘッドのリーダーは確か渡辺正行さんの元付き人だよ。あ、そうだ。だからリーダーってそこからもらったんですかって聞いたら、関係ねえやってチーマーの声で言われたから。気になる人は、ライオンヘッドの画像を検索してください。もうね、チーマー感満載のトリオの。ザ・池袋が。そうそう。ただのカラーギャングだろっていうね。いい人たちですよ。素晴らしいですね。いやでも、うん、あそうか、俺それも聞けばよかったな、リーダーに。何を？いや、だからその、うん、さあ、ライオンヘッドさんのこととかも聞けばよかったな。まあまあ、ライオンヘッドのね、話広げてもね、リスナーちょっとわからないので。やめろよ、お前。やめろよ、お前。ということで。いや、まあね。俺らのこと好いてくれてんだぞ。ありがとうございます。香ばしいニュースありますよ。何？デロリアンさん。はい。元 K1 の小比類巻隆之さん。おー、はいはい、ストック。ジムのお金横領で刑事告訴されるとです。マジかよ。嘘でしょ。お金にミスターストイックと。やばいじゃん。所属選手だから。ストイックとか言うの。所属選手だから小比類巻氏らとの間に金銭トラブルという苦情も寄せられてると。マジか。小比類巻道場に金の雨が降るぞと。やめなさいよ。レインメーカー。リアル。これはね。ホルミちょっと似てるな。あの小比類巻。高行、うん、まあ後に大神というね、小比類巻大神という、ね、大神、おお、ね、解明するんだけど、うん、これね、俺はね、もう俺小比類巻さんもずっと試合見てたけど、うん、俺嫌われてもいいの覚悟で言うと、うん、前田明の団体で1回だけ出たのリングスっていうのに、ああそうなんだ、総合格闘家になったの、あの立ち技の選手から、うん、怪我で立ち技引退して、はいはいはい、はい、で前田との対談の時に、うん、いや本当に僕ずっと前田さんを尊敬して前田さんの試合見てきたんでつって、うん、前田明がいやそんなに褒められておもろしい困るぞみたいなを見た時に、なんじゃこの太鼓持ちと俺ねこの木に上司言うわ、俺ちょっとムカついてたのよ。なるほど。でしかもリング出て、はいはい、まあ、負けたんで、まあ、それはいいんだけど、まあまあそれはね、そのなんかそんだけ前田明に取り入ってたのに一勝でフェードアウトしたの。まあそれは契約とかね、怪我とかいろいろあったとか俺は分かんないよ、格闘家じゃないけど、あそっか、そうだよ、それはちょっとあんま、うん、それを見せてほしくないね、その姿はね、うん、そうですよ、 K1 であんなんか、これは別に横領はしてもいいけど前田に太鼓持ちやめてくれるぞ。いやいや、まあ、お前の基準だから、ね、逆か、いいよお前の基準だから、あとはもう、うん、警察に任せればいいんだから、なかなかだね、うん、小比類巻なんとかっていう漫画が、うん、あ小日向か、小比類巻なんとかって漫画なかったかな、空手商工士小日向実る、大河喜左衛門がね、その、あの空手商工士小日向実るのモデルの空手着を着てくんだよね、試合に、はいはい、でみんながさ、大河喜左衛門ってもともと空手やってるから、そこの道場の空手着かなと思って、はいはい、それを俺はギャオの番組で、これ実は空手商工士小日向実るの漫画のモデルの道着なんですよって言ったら、ゆりおか超特急さんが、いい情報持ってるね、エル歌舞伎って言ってるよね。それが第1回の時です。第1回。あ、なるほど、好感触です。第2回の時、調子乗りすぎて、うん、スタッフとか全員に嫌われたんです。以来。以来。はい。またね、ちょっとお仕事させてくださいよ、うん。お願いしますよ。お願いしますよ、もう。もうね、我々、ラママでも順位1本出てますから。もう知名度は問題ないです。知名度は問題ない。知名度は問題ないね。ねえ。
うん、あとね、そのお金で絡みたらね、うん、はい、あのね、元リアルキッズの安田さんが、うん、まだ300万円返ってこないということで、何の？あの前の相方さんから貸したかなというのがまたこうニュースになってんの？ニュースになってました。そうですよ、リアルキッズとは言ってもね、もう30超えたおっさんですからね、2人とも。あのさ、うん、評論家のさ、武田さんいるじゃん。誰？武田常康さんだっけ？わかんない。あ、メガネのさ、あの人？あの、ヤシャゴの人？ヤシャゴの、そうそうそう、明治かなんか。俺写真バカ似だなと思って、安田さんと。あ、似てるね。めちゃめちゃ似てんのよ。かまいたちのツッコミの人、あの背高い方、あと盲目のピアニストの人、めちゃくちゃ似てる。似てるね。あんたに言われてみたら、これ俺、かまいたちさんと共演した時ぶっこもってずっと温めてんだけど、一回も共演できない。できない。今何？埋設したぐらいだよ、手などということで、あの、R1 グランプリには決勝に、あの、盲目の漫談家が出るらしいんでね。ああ、そうだそうだ、ちょっと楽しみだね。これね、うん、噂だけ聞いて、あれじゃないでしょ、うん、あの、ザトウイチの時の竹下さんが出てくるわけじゃないでしょ。最後あれ目開いてんだから。あ、そうなの、最後あの、逆に見えねえことってあるよな、まあ、見えないって言って、確かね、道こけちゃう、どんなに目を広げてもね、うん、見えねえもんってあるんだな、そうそうみたいな感じで、生まれ変わったら道になりてえなってね。いや、それはそれは速攻おじさん、道こけちゃうんだよね。いいや、そう、まあ、こけるよ、こけるよ。あれいいですね、あのタップのね、全員がタップするときにね、うもう途中スローモーションになったときのガダルカナルタカさんのタップのスローモーション見れませんよ。野球のスロー再生でもあんな見れないからね、親方と、はいはい、私はもう心の中で呼んでますから。あ、タカ師匠、タカさんは、タカさんはもう親方と、あ、いいですね、軍団さんなんかでもやってますから、いいですね。私は今日からチンタオのタカさんって人を師匠と呼んでますから。やめろよ、吉本の、皆さん調べてください、調べてください、画像ができます。イケメン、イケメン、はい、イケメンと、うん、シンプソンズのトレーナー着てる人がいるんで、そうそう、元衛星中国人のコンビがいる。今回は割と検索してもらうと面白いと思います。ちょっとね、はい、ちょっと片手にね、はいはい、ということで、お願いします。2月24日の配信でございました。またお気になさってください。はい、ありがとうございます。